ワンピース見てて思ったんだけどさ、え、ワノ国見た人さ、あの、ワノ国終わった後さ、ヤマトと一緒にお風呂入るシーンあるじゃん。ヤマトって LGBTQ だからさ、自分の体は女だけど男だと思ってて一緒にお風呂入るじゃん。 でルフィとかゾロとかは、チョッパは気にしてないのに、サンジは鼻血出して、うひょーってなってたけど、あれって失礼じゃないだってヤマトは自分のことを男だと思ってさ、お風呂入ってるのにさ、サンジはさ、その、ヤマトの体で興奮してるって、それヤマトにとってはとんでもない屈辱だと思うんだよね。なんかさ、サンジってやっぱりクズだなって思った。サンジは最悪。みんなヤマトの体気にしないで一緒にお風呂に入ったのに。しかもサンジはさ、ジェルマのさ、 使い使わないみたいなこと言ったくせに普通に使うしさあそうそこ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 ヤマト心が男魔王がナモじゃんなのにサンジは大抵な人間だよねうかなりじゃねえよ <laughs> いやヤマト仲間になったらねサンジがね LGBTQ によくないからだからヤマトは仲間にならないでワノ国を守ることを決めたいやでも腹地出すじゃんヤマトちゃんに いや、男でも興奮するぜって意味だったらいいけどさ。でもサンジってさ、男のこと全然蹴るし。<laughs> ヤマトに優しくしちゃうとチグハグになるから、だからヤマトは仲間にできないんだよね。サンジってイケメンじゃないのかな火生,生えてるし、眉毛変だし、金髪だし、<laughs> 非行感です。はぁー。うん。ゾロはだってさ、覇王色使えるよ。覇王色。サンジは高か,か武装色だろ。